懐かしいな。めちゃくちゃ冒頭懐かしいな。集中しろよ。全然違うことが。集中しろよ。せーの、わー！これもだ。さあ、それでは皆さんお待たせいたしました。ここからはアスリート対談ということで4人の選手にお越しいただきました。千葉真也選手でーす。こんにちは、よろしくお願いします。月野正人選手です。よろしくお願いします。小野寺翔太選手です。お願いします。渋田レオン選手です。よろしくお願いします。岩手の皆さんにはね、馴染みの深い選手4名に集まっていただきました。まずはですね、ちょっと今シーズンを振り返っての感想を一言ずつ聞いていきたいなというふうに思います。今シーズンは28勝21敗ということで、自分たちが掲げた目標には到達できなかったのがすごい、悔しいですし、応援してくださった皆さんにも本当に申し訳ない気持ちのシーズンでした。ただ今シーズンで引退を途中で言ったんですけど、本当にこの11年間やりきって、そのプロの選手としてはすごい後悔のない11年間だったなと思います。最後に僕今着てる引退 T シャツがあるんですけど、この T シャツがまだ売れ残ってるっていうのが私にとって今すごい後悔してるところですね。なので皆さんには買ってもらうっていうのもあるんですけど、 SNS で皆さんに拡散してもらってめちゃ余ってるんで、よろしくお願いします。どこで売ってるんですか？あそこのブースですね。ブルースさんのブースで手振ってるところで売ってるので。いっぱい在庫ありますか？はい、言い過ぎじゃないですか。いっぱいは言ってないですけど、まだ月野正人選手、ね、仙台 89ers でプレーをしていらっしゃいますけれども、今シーズン振り返っていかがでしたでしょうか？はい、チームは、B1 に昇格することができたので、結果としては良かったのかなと。個人的にはどのシーズンも、いろんなことが起きる、ことがあるので、その中で怪我なく全試合戦うことができたのは良かったのかなと思います。琉球ゴールデンキングス小野寺翔太選手もお願いします。チームが掲げてたその優勝日本一っていうのはできなかったですけど、あの舞台でできたっていうのはこのキャリアの中でとてもいい経験になりました。やっぱりまたあの舞台でプレーしたいと思ってて、自分自身ステップアップしてやりたいなと思ってます。渋田レオン選手お願いします。昨シーズン初めて B1 の舞台で試合を経験できたっていうのは自分の中で一番大きかったことで、2年前は B3 にいてたので、なんかそう思うとステップアップはできてるのかなと思うので、刺激的なあの毎日を送ることができました。皆さんですね、ビッグブロスにも、ね、いらっしゃった皆さんでいらっしゃいますので、今シーズンで引退となりましたけれども、自分だけが知ってる千葉選手のこんなところというですね、ちょっと質問をお三方にしていきたいなというふうに思います。思いついた方いらっしゃいますか？僕は高校3年生の時にビッグブルズに特別指定で入ってて、その時に慎也さんと同じチームメイトでやらせてもらってたんですけど、試合終わってから、ミーティングとかがあるんですけど、ミーティング終わってからもすぐこうプロテイン飲んだりおにぎり食べたり栄養補給をしっかりしてるんで、この肉体とこの長いキャリアを続けられたっていうのは栄養補給がこう大きく関わってるのかなと思って、自分を真似してシャカシャカシェイカー振って試合終わりは飲んでました。結構こまめに栄養とってたんですか？しま取ってました。多分エネルギーを消費するスポーツなので、すぐ摂取しないと痩せてしまいますし、ボディーコンタクトまで弱くなってしまうので、そういう部分はすごい意識してました。しっかりチェックしていらっしゃいましたね。いい後輩だな。お二方どうでしょうか？月野さん、小野寺さん。悪口でしたっけ、しなさん。そうです、悪口はあのマイクを使わないでお願いします。はい、マイク使ってもダメですよ。特にあんま面白みのない人だったので。そうですよね。あ、でも慎也さんはやっぱりバスケットの面でやっぱりハードワークするっていうのもありますし、やっぱオフコートでみんなでチームリーダーの中に行くんですけど、その時もすごいアグレッシブで、ご飯食べるのもすごくて、まあそこしかあんま印象ないですけど。トータルで言ったら悪口です。それはただの悪口です。高校の大先輩なんですよね。月野さんはどうですか？なんかあんまり千葉さんですか？ないっすね。そうです、そうです。あのすごく、頼りがいのある人ですよ。まあ、先輩ですけど、先輩じゃないようなところも持ち合わせてるんで、何でも言えますし、何でもしてくれますし、いい先輩です。皆さんに愛されてるんだなっていうのは今伝わったんじゃないかなと。本当ですか？あの今ね、食べ物の話が出てきました。体作りのためによく食べているものだったりとか、食生活で気をつけていること、飲んでいるものなどなどありましたら、ちょっと皆さんに伺っていきたいなというふうに思っておりました。まあそれこそポジションをアップしまして、下のポジションから上のポジションに最近ここ2年間はなったことで、やっぱりその体重をコントロールすることがすごい特に気をつけてたので、炭水化物の量はすごい気にしてました。まあ、ご飯だったりとか麺類だったりとか、
そういうのはなるべく多く取らないように。ただ試合前は炭水化物ってすごいエネルギーになるので、試合前の前の日であったりとかはすごい多くは摂取してましたけど、基本的には量自体は減りました。そうですね、僕はあんまり気にせず食べたいものを食べるタイプなので、食べるの好きなので食べるために頑張るみたいな感じでやってます。まあ、今シーズンキングスに行ってから、栄養士さんについてもらって、個人の栄養士さんについてもらって、3食食べることとバランス、そのご飯は毎日 300g だったりとか、野菜でも色鮮やかになるように緑だけじゃなくてという部分 で野菜も取れなかったら野菜ジュースで補ったりとかはしてました。2年前にお米を毎日5合食べてて、体重をこう一気にこう増やした時があったんですけど、一気に増やしすぎて怪我してしまったので、1年で9斤増やすっていうよりは5年とかっていうスパンを見据えて少しずつ増やすようにしてるので、めちゃくちゃ食べたりっていうのは今はしてないです。さあ、会場にはですね、学生さんたちもおります。バスケットの上達のコツというのも皆さんに一言ずつ伺っていきたいなと思います。では千葉選手からお願いします。シンプルで毎日をハードワークできるかっていうのがすごい大事なのかなって、この11年間振り返って思います。毎日毎日全ての日が調子いいわけじゃないと思いますし、コンディションの部分もメンタル的な部分も 100% じゃない状態の方が多いと思うんですよ。実際には毎日練習するからね。だからその時にいかにその時のコンディションで 100% のハードワークができるかっていうのが上達する土台になってくるのかなってすごい思います。まあ、失敗しても、やり続けることと、まあ、信じ抜くことが、何をするにしても、信じ抜くことが一番大事かなと思います。まあ、深夜さんと被るんですけど、ハードワークするっていうのはとても大切だと思ってます。でその中でもやっぱり満足しないっていうのはとても大事だと思ってて、自分ができるプレーをやっぱり伸ばすべきだし、できないことはもっとレベルアップしないといけないっていうのがあるので、その反復練習、そのちっちゃいことを毎回どれぐらいできるかっていうのをやっています。今高校生いるんで、高校時代の時とかは県大会で優勝できなかったりとか負けてることの方が多くて、先生にもたくさん怒られたりとかしてネガティブになることの方が多かったんですけど、今実際にこうプロでやってみて思うのは、ネガティブになったところでいいことは絶対ないし、人と比べるんじゃなくて、まあ、過去の自分と比較して上達してればそれでいいと思うんで、あの人はこうだからとかっていうのは思わずに、自分と比較して次にこうステップアップできれば、個人の目標とかチームの目標は達成できると思うんで、そこは、はい、今は意識してやってます。手を挙げていただいて、すごいたくさん。試合前のルーティーンなどがあれば教えてほしいです。そうですね、ルーティーンはあって、ストレッチポールを使ったストレッチとチューブを使ったお尻周りトレーニング、あとは最後に体幹をしてからシューティングに入ります。それが常にやるルーティーンになりますね。そうですね、同じ感じです。試合前に少し寝て、どういう音楽聴いてとかして、試合ついてからはいつも同じようなシューティングをやって、でそれが終わってからの時間はあまりルーティン決めずに、試合に入るようにしてます。まあ、好きな音楽を聴いて、とりあえずリハビリ、自分の腰が悪かったので腰のリハビリをして、腰に刺激を入れてだったりとかで、最後にバナナを食べてコートに入ります。はい、そんなに こだわってなくて、その日の調子に合わせて刺激入れるとかっていうのは絶対やってるんですけど、そのウォーミングアップ以外に特にこだわってやってることはないです。会場にいらっしゃる皆様に一言ずつ頂戴して、このトークショー終了ということになります。まあ、僕は今シーズンで引退するんですけど、それこそここにいる2名に関しては今後とも、岩手出身として B リーグを引っ張っていく存在になると思うので、まあ、もちろん岩手ビッグウィズも応援してほしいですけど、この岩手出身っていうのを男女問わず皆さんには追いかけてほしいし、応援してほしいなと思いますし、まだまだこれから岩手に対して僕たちどんどん盛り上げていくので、そこはぜひ楽しみにしてほしいなと思うし、高校生のみんなはこれからみんなね、みんながバスケットを引っ張っていくと思うので、ぜひね、一人一人が、バスケットと向き合って素晴らしいバスケット人生にしてほしいなと思います。あとは一番最初に言った通り、まずあっちに足を通って T シャツをまず見る、それが、叶わない人は SNS で深夜かわいそうっていうタグをつけて必ず一人一件投稿してください。本当にかわいそうですよ。今日はありがとうございました。高校生もたくさんいるんですけど、バスケット界はすごく盛り上がってきてるので、もちろんプロだけが全てじゃないですけど、いろんな環境が用意され出してるので、こうして特に盛岡みなみいっぱいいい先輩たちがたくさんいるので、そういった方たちを目指して岩手県のバスケットも盛り上げてもらえたらなと思います。僕自身もまたこれから活動をして盛り上げていけたらと思うので、今日はありがとうございました。
今日はありがとうございました。本当です。懐かしいな。めちゃくちゃ本当懐かしい。何でしたっけ。最後に今日の感想。今日の何考えてましたっけ。集中しろよ。全然違うことが分かりました。集中しろよ。さっきたこ焼き食べたんですけど、口がたこ焼きの味するな。美味しかった。はい、ぼーっとしてました。やばいやばい。そうですね、僕は岩手県出身の選手としてもうちょっと、皆さんにこう知ってもらえるようにも活躍していきたいと思いますし、将来的にこの岩手ビッグブルーズでプレーできるように頑張っていきたいと思っているので、はい、今後も応援よろしくお願いします。今日はありがとうございました。僕が小学6年生の時に、ブルーズの試合見に行って新谷さんのサインをもらって、その新谷さんと、特別指定ではあったんですけど、一緒に同じチームで試合できたっていうのは自分の中で大きい財産だったので、ここにいる高校生とかと、同じチームでプロの舞台で試合できるように、僕も長くあのプロの舞台に続けるので、プロが全てじゃないですけど、皆さんも頑張ってください。ありがとうございました。はい、皆さん笑顔でお願いします。はい、ありがとうございます。ごっつぁんです。 T シャツの宣伝に来た人になっちゃってます。来ていただいて、はい、ありがとうございま す, います。今日メインはそれですよ。メインは T シャツの宣伝ということで、はい、僕はそれしか今日喋らない。はい、よろしくお願いします。残りの3人から、はい、すいません、はい。